61。10本になります。10分になります。10分になります。買い物がしたいですか？買い物が買いますって。食べるグティン欲しいんですか？手べらが欲しいんですか？早すぎます。早すぎます。早すぎます。早すぎますか？早すぎますか？早すぎますか？ええ。ゆっくり願います。ゆっくりお願いします。ゆっくり。じゃあ、ゆっくり話します。じゃあ、ゆっくり話します。どうもありがとう。どうもありがとう。どういたしまして。買い物が欲しいにした。小袋欲しいんですか？高すぎします。高すぎます。高すぎします。私も